皆さんこんにちは、のっさりのころ森ちゃんでございます。本日解説ですね、今私の後ろにははい、ワオキセンザルちゃんたちがいるわけなんですけれども、緑について紹介させていただきます。すごくすごく魅力が詰まった動物です。ぜひ皆様楽しんでみてください。それでは行ってみましょう。さあ本日の主役はこちら、インドリでございます。分類といたしましては、哺乳綱、霊長目、そしてインドリ科です。インドリっていうのは鳥ではなくて、原住民の方の言葉で、ほら見てあそことかっていう意味らしいです。聞き間違いからついた名前みたいですね。生息地域はマダガスカル東北部に生息しているそうです。マダガスカル島は他の大陸から孤立してからの時間がすごく長いので、他の大陸では見つけることのできない特徴的な自然を持つ大陸です。動物たちもかなり固有種が多いです。動物、植物合わせてなんと 80% が世界のここにしか生息していない固有種になるそうですよ。さあ体をよく見ると足がめちゃくちゃ長いですね。一日中木の上で生活して、寝る時も木の上にいるという完璧な樹上性の動物です。この長い足を使ってジャンプをして木を渡っていきます。お尻から頭のてっぺんまで体長でいうとだいたい60センチ70センチほどあるそうです。体重は7キロ前後だそうです。人と並んでるとこのぐらいの大きさなので結構大きいんですよ。原猿類の中では最大と言われています。それにしても耳がやっぱりあのキャラクターにしか見えない、見えないです。さあなぜ私が今回皆さんにインドリを紹介したかったかと言いますと、この子たちの歌がすっごく綺麗なんです。ラウドコールって言うんですけど、金管楽器のような声で鳴くんです。毎朝自分たちの存在を他の群れに伝えるために朝8時から9時ぐらいの間で合唱するそうです。それでは聞いてみましょう。いかがですか？インドリって実は人間以外で唯一リズム感を持つ哺乳類って言われてるんです。確かに一定的なリズムがありますよね。本当に合唱っていうのがぴったりくるような歌い声です。では歌の続きちょっと聞いてみましょう。さあ皆さんいかがでしたでしょうか。日本では見られない動物ですが、もしもマダガスカルに行くことがあれば、このインドリの歌声聞いてもらいたいです。ちなみにワオキセンザルの赤ちゃんはこんなにも大きくなりましたよ。右にいるのがこっち大人ですね。ヘビです。こんなにも大きくなりました。お母さんと一緒に寝てると思います。はい、皆さんいかがでしたでしょうか。さあインドリについて紹介させていただきました。すごく美しい声で歌う動物なんですね。はい、それではぜひよかったなって方、と思った方はグッドボタン、そしてコメントよろしくお願いします。それではまたお会いします。もいちゃんでした。またね。